この動画は競馬初心者が競馬の予想を発表していく動画です。過度な期待はしないでください。今日はエイプリルフールなので短めに。何にも関係ないわね。では早速、現在の回収率はこちらです。回収率は絶賛減少中です。私も外れたわ。先週始めた検証企画の結果は G1 が終わったらまとめて動画にするわね。最終的にプラスになるといいですね。今回はどのレースを予想していくの？では始めていきましょうか。今回はダービー卿チャレンジトロフィーと大阪杯の予想をしていきます。早速ダービー卿チャレンジトロフィーの予想からしていきましょう。私は今回もワイドにします。本命の3番レッドモンメーブを軸に他の気になる馬で4通りです。直近4レースで中山戦 600m で3着以内に入ったことのある馬で買い目を決めてみました。3番レッドモンメーブは中山1勝クラスで1着、6番ミスニューヨークはタッコイズステークスで1着、8番インダストリアはカウントダウンステークスで1着、11番インブレイテストはニューイヤーステークスで1着、15番ファルコニアは京成杯オータムハンデカップで1着になっています。過去の実績は重要よね。私もその5等にしようかしら。私はいつも通り3連単にするわ。本命の3番レッドモンレーブと8番インダストリアを1着予想にして気になる馬5等で流すわ。この買い目で24通りね。というわけでダービー卿チャレンジカップの予想でした。次行きましょう。サクサク行くのね。次は大阪杯の予想だったわね。そうですね。大阪杯の私の買い目はこちら。気になる馬5等のワイドボックスで10通りです。直近4レースで G1 に出走していて3着以内に入ったことのある馬で買い目を決めてみました。1番ジェラルディーナはエリザベス女王杯で1着、6番ベルトライゼンではジャパンカップで3着、6番スターズオンアースは秋華賞で3着、オークスと桜花賞で1着、13番ダノンザキッドは香港カップとマイルチャンピオンシップで2着、14番ヒシーグアスは宝塚記念と香港カップで2着になっています。理由はさっきのダービー卿チャレンジトロフィーと似た感じね。私もその予想に乗っかって3連単にするわ。本命の13番ダノンザキッドと11番スターズオンアースを1着予想にして気になる馬5等で流すわ。この買い目で24通りね。あなたもさっきと買い方変わらないですね。今回の検証企画の3連複はどうしますか？動画作成時点の人気だとこの5等ね。今回は当たるといいですね。私たちの買い目にジャックドール入れてないけど大丈夫でしょうか？おすすめの買い目があればコメント欄で教えてください。では今回はこの辺にしようかしら。短かったわね。エイプリルフールですからね。参考になったという方はチャンネル登録と高評価をお願いします。毎週の予想が気になると思った方もチャンネル登録してくれると嬉しいわ。今回こそは当たるといいな。次回は4月8日に桜花賞の予想を投稿予定です。ライトクオンタムが出走するわね。また来週。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。